では小型犬大会の後レトリーブ大会は、2番の工藤さんからですねスタートです。そして4番の川向さん、5番佐々木さんと続きます。はい、参りましょう。レディーゴー。さあ、まずは第1投目でした。これは惜しかった。ここは残念ながらキャッチはなりませんでした。さあ、こちらもう1個は、ミックスでシュナウザーとシーズンのミックスということですが、1投目は、ここは惜しくもキャッチなりませんでした。さあ、ちょっとこの1個は気になるでしょうかね。さあ、昨日若干ね、この会場雨も降りましたんで、さあ、小坂の方の小麦粉はちょっと、粘っとしでね、美味しそうな匂いするかもしれませんけども、さあ、折り返しの30秒経過して、この後第2投目に進まれますが、さあ、残り時間の方が21、20秒となります。さあ、ここも、いいスロー取ったんですが、これは残念ながらキャッチになりません。さあ、残り時間は10秒を切ります。カウントダウンが 1.5 秒前。4、3、2、1秒。最終投球、ここもタイミング合わせてのスローは、ここはノーキャッチか。ちょっとこれはリスクを落としてしまったようですね。残念ながら第1ラウンド、こちらポイント獲得はなりませんでした。はい、以上で小型犬大会が終了しております。この後続きまして、今度はレトリーブ大会とこの後レトリーブ5番の佐々木さんからスタートしますのでお願いします。佐々木さん、内村さん、横浜さん、八重樫さんとなります。お願いします。はい、参りましょう。レディーゴー。さあ、まずは第1投目ですが、ここはキャッチ決まりました。まずは非常にいいですね。これは3、4ポイント入れたのスタートです。さあ、第1ラウンドポイントがなかった関西さんとペットチーム。さあ、1本キャッチからスタートなんですが、あとはしっかり戻って、ここはまだミスは私ありませんが、はい、残りは36秒です。そしてこれが第2投目となりますが、これもうまく投げ込んだ、追いついたんですが、手の1個はこれは残念ながら落としてしまいました。さあ、残り時間21、20秒です。さあ、現在トップは6ポイントのエルフ。さあ、あと1本決めればそのトップも見えてくる黒い彦ですが、キャッチ決まりました。ナイスキャッチ。さあ、残り時間10秒です。これを持ち帰ればおそらく優勝も決まるというところですが、5秒前です。4秒、3、2、1秒、ここでタイムアップでした。はい、セカンドラウンド追加決めてポイントは8ポイント、トータルも8ということで、これは逆転をしたものです。はい、結果のままた後ほど集計確認後に発表させていただきます。